はい、ヤマトンです。ベイブレード X ね、アニメの方がチームユグドラ周辺始まりましたね。ということで実際に戦ったらどっちのベイが勝つかやってみたいと思います。ということでチームペルソナファーストベイはヘルズチェインですね。でチームユグドラシルファーストベイは、スフィンクスカウル。ファーストバトルはこちらでいきたいと思います。でルールなんですけども4ポイント選手でいきます。3-on-3 だとちょっとすぐ終わっちゃうんで、できるだけ長くバトルさせたいと思います。それでは、ファーストバトルいきます。3-2-1ゴーシュー。フィニッシュ。ヘルズチェインにワンポイント。3-2-1ゴーシフィニッシュ。スフィンクスカウルに1ポイント。3-2-1ゴーシュ。ちょっと自爆なんでなしで。3-2-1ゴーシュ。オーバーフィニッシュ。ヘルズチェインに2ポイント。スコア3-1ですね。3-2-1ゴーシュ。エクストリームダッシュ使った。カウンター。チームフィニッシュ。スティンクスカウルに1ポイント。スコア3-2ですね。結構いい勝負しますね。3-2-1ゴーシュ。新フィニッシュ。ヘルズチェインに1ポイントってことで、まあ自爆ルキーにしたら、ヘルズチェインの勝ちですね。第1バトルは、チームペルソナの勝ち。じゃあセカンドベイ、チームプレソナ、ナイトランス、チームユグドラシルはユニコーンスティングですね。こちらでバトルしていきたいと思います。シュートミスでちょっと自爆しちゃったのはなしで勘弁してください。3-2-1ゴーシュ。スティンフィニッシュ。リコーンスティングに1ポイント。3-2-1ゴーシュ。
ニッシュ。ナイトランスにワンポイント。3、2、1、ゴーシュ。フィニッシュ。ナイトランスにワンポイント。スコア2対1ですね。3、2、1、ゴーシュ。バーストフィニッシュ。リコーンスティングに2ポイント。ちょっと一挙に逆転されちゃいましたね。スコア2対3。3、2、1、ゴーシュ。フィニッシュ。ナイトランスにワンポイント。スコア3対3。いい勝負です。3、2、1、ゴーシュ。フィニッシュ。ナイトランスにワンポイントということで、4対3でナイトランスの勝ちです。まあちょっとファーストバトルね、実質ヘルズチェーン負けてるんで、一応1対1かなになります。じゃあちょっと BGM 変えようかな。はい、それではサーブメイン、チームペルソナ、トランダガー、チームユグドラシルはフェリックスウィングですね。こちらの2機でバトルしていきましょう。3、2、1、ゴーシュ。新フィニッシュ。ドランダ側にワンポイント。3、2、1、ゴーシュ。オーバーフィニッシュ。ドランダ側に2ポイント。さあフェニックスイングアウトがなくなったぞ。3、2、1、ゴーシュ。フィニッシュ。ドランダガーにワンポイントってことで、ドランダガーストレート勝ちですね。ちょっとこれじゃ面白くないんで、第2セットいきましょう。3、2、1、ゴーシュ。フィニッシュ。フェニックスイングにワンポイント。3、2、1、ゴーシュ。
スインフィニッシュ、フェニックスイングにワンポイント。3-2-1ゴーシュードロー。3-2-1ゴーシュードオーバーフィニッシュってことで、第2セットはフェニックスイングの勝ち。第2セット、第3セット、 3-2-1 ゴーシュード。フェニックスイングに2ポイント、オーバーフィニッシュ。3-2-1ゴーシュースピン、スピンフィニッシュかな。ちょっと際どいかな、ドローかな、ドローにしましょう。スコア0-2。3-2-1ゴーシュー。オーバーフィニッシュ、ドランダ側に2ポイント。スコア2-2。3-2-1ゴーシュー。スピンフィニッシュ、フェニックスイングにワンポイント。スコア2-3。3-2-1ゴーシュード。スピンフィニッシュ、ドランダ側にワンポイント。3-3か。3-2-1ゴーシュー。オーバーフィニッシュってことで、第3セットは、ドランダ側の勝ちってことで、トータルね、チームペルソナの勝ちということで、いかがだったでしょうか。まあちょっとね、私のシュートの技量の低さもあるんですけど、ナイトランスが意外と前線してましたね。でヘルズチェーンとスフィンクスカールは性能が互角かな、時給も同じぐらいだったから、まあちょっと実際何回もバトルしてたら結果は変わってくるとは思いますので、皆さんのベイバトルね、楽しんでみていただければどうかと思います。はい、以上山田でした。バイバイ。